Diese Mädels, knappe Sachen, alles andere als Let's Player nicht machen. Willkommen bei Christine Angels Spiel Genki Toki Castle Panzers. Ich begrüße euch. Meine Freundin wird mich schlagen, wenn ich das Spiel hier spiele. Aber ich hoffe mal nicht. Und ja, erstmal herzlich willkommen bei der ersten Auflage hier in Deutschland, in deutscher Sprache, mit mir natürlich. Das Spiel ist eigentlich schon sehr alt, 2017, aber es ist jetzt endlich mal wieder eingetroffen. Ich habe es mir endlich mal jetzt bestellt und habe gesagt, okay, jetzt probieren wir das einfach mal. Weil Endeffekt für 2021 brauche ich ein neues, heiße Mädels, knappe Sachenspiel und das hat sich am besten angeboten dafür. Und ich hätte auch mir das Onjin Chambara Z2 Origins kaufen können. Endeffekt wäre auch eine Idee gewesen, aber das hat mich doch ein bisschen mehr interessiert. Und deswegen sage ich, wir starten einfach direkt durch. Es ist ein tolles Spiel eigentlich, kann man nicht meckern, denke ich mal. Ich hoffe es, wir werden es einfach mal sehen. Kurz vorab noch schnell, wir gehen mal kurz in die Optionen. Hier müssen wir wieder Kreis drücken. Es ist hier alles auf Japanisch wahrscheinlich. Ich hoffe, dass der Text doch auf Englisch sein sollte, weil hier links auch der Englisch sein sollte. Wenn es Japanisch ist oder Englisch, werde ich es für mich lesen. Weil auf die deutsche Übersetzung ist manchmal echt ein bisschen schwierig umzudenken, um gleich so zu lesen zu können. Ich hoffe, ihr seid mir da nicht böse und deswegen schauen wir einfach mal, was uns hier erwartet, wie lange dieses Let's Play sich trägt, was sich alles so bietet und wie es Spaß macht. Das werden wir auf jeden Fall rausfinden. Also seid mir nicht böse, wenn ich mal nicht lesen sollte, aber ich versuche so gut wie möglich die Sachen halt zu erklären, falls das was gibt. Ich versuche es so gut wie möglich und somit würde ich sagen, starten wir einfach direkt durch und let's go, ne? New Game. Panties. Genkai Toki Castle Panzers. Okay. Die Holy Panties, okay. Das fängt ja schon mal gut an. Na. ランジェリング変身。
Alles klar. でも強さは保証するわ。今お姫様は常人では計り知れないほどのパワーを持ってるんだわ。それはなんとなく感じますけど。そうなんですか姫様。はい、それは間違いないと思います。力は感じますけど、これはあれ。わかりました。ならば私が戦います。姫様。それは無理だお。なぜだ。私は姫様を守る騎士だぞ。戦うのは私の役目だ。お前戦い続けてもう体力が残ってないよ。それじゃこのパンツの力は引き出せないよ。ならリドルでいいじゃないか。そもそも彼女のパンツなんだ。衛生面でも。おお、私も変身してみたいぞ。それも無理だお。なメガネのお姉ちゃんの力はもうパンツに宿っているんだお。力を提供した側はそれを刺激することはできないんだお。ちぇ、そんな。シャロン、リドル、ありがとう。でもいいの。姫様。シャロン、いつも私のために怪我をさせてごめんなさい。リドルもいつも私を正しい方向へ導いてくれてありがとう。あ、私はずっと守ってもらってばかり。今度の守ってもらうだけではダメなのです。自分のことですから。ですからやります。私が姫様。よっしゃ、決まりだお。細かい戦い方は状況に応じてレクチャーしていくお。はい、よろしくお願いします。じゃあ行ってきます。はあ、すごい。いけるかもしれない。この力なら確かにすごい。もう恥ずかしがってない。アイリスラインガレスティア、行きます。Okay, also, bewegen, ta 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 ta, okay. Aha. Okay, alles klar, Herr Kommissar. Okay, das ist noch Tutorial, wo man hier sehen kann, für die gewisse Aktionen. Okay. Loading.Bitte warten. Also ist mit dem Text, das war ein bisschen noch ein Battles Start. Okay, müssen wir noch gucken. So. So, Hammer. Okay. Ah, es ist rundenbasiert, das Game. Okay. Aha. Next. Achso, das sind die Gegner.Okay. Laufen kann ich so viel wie möchte. Aktionsguide da drüben, okay. Schlagen. Das sind die Items, okay. Ich habe drei Optionen im Endeffekt. Ich könnte es auch überspringen. Aber, ja. Bewegen dauert wohl dann zwei
Optionen, okay. Müssen wir jetzt mal warten. So, kann ich mich wieder bewegen. So, erstmal heilen nochmal und zuschlagen hier. Bam. Easy, battle clear. Scheint doch ein bisschen einfacher zu sein, wie ich doch gedacht habe. Okay. So, wir haben was bekommen. Und so ist der erste Kampf in diesem Spiel vorbei. Was jetzt kommt, wird sehr extrem. Es kommt ein extrem langes Textprolog in diesem Spiel. Wie ihr sehen könnt, ist die Aufnahme auch schon extrem lang geworden. Und naja, ich möchte euch nur darauf hinweisen, was jetzt alles passiert, gilt der ganzen Story. Wer das gerne sehen möchte, kann gerne dranbleiben. Für die Leute, die gern den Recap haben möchten, was alles in der Story ist, könnt ihr gerne in der Folge 2 anschauen, falls sie schon hochgeladen ist. Da wird nochmal alles erklärt, was in dieser Folge besprochen wird, weil es extrem lang ist und am Ende hatte ich anscheinend keine Lust mehr dazu. Also dann, Leute, ihr könnt es gerne anschauen, macht den Textmarathon mit oder klickt weiter zum nächsten Video. Scheint schon erschöpft zu sein von dem Kampf. Okay, das war dann der Einführungskampf. この鉄をもぶち破る鉄鋼弾で。もう1、2分で完了します。大砲か。ここまで砲撃しなかったのは弾の準備か。となると鉄鋼弾だ。やばいよありゃ。この城でもダメかもしれない。アレックス、お前のキャノンで敵を撃つよ。さあ、ムラムラしてパトスを放つぞ。簡単に言うなよ。まずい、向こうが発射体制に入ったみたい。この城の残ったエネルギーを総動員して一回だけ無理やり砲を撃つことができるけど、その後のメンテが大変だお。それでも撃つかお。言うか、これしか選択肢ないけども。それができるなら撃ってくれ。メンテが大変だろうが協力してやる。お願いします。現地取ったお。アレックス、股間に意識を集中するお。おお、むむむむむむ。この城の全エネルギーをお前のささやかなムラムラをトリガーにして。今だ、思いっきり腰を突き出すよ。そーい。オーケー。Ich glaube, die Burg will ja irgendwas kompensieren. Schiga, yo, hoch, guck nach sei. Beschuldigter 3 名, 死者は出ておりませんが。召喚器損傷、ヘンテコモンスターの召喚ができません。鉄鋼弾は。ダメです。砲台そのものが大破、使用できません。なんてことだ。撤退します。撤退、総員撤退。やった。
た。やったぞ。引き上げていくようだ。おひゃー、すごい威力だったね。助かったのでしょうか。アレックス君、君のおかげだ。アレックス君、どうした？具合が悪くなったか？いや、そうじゃないんですけど、脱力感がすごくて。ああ、いわゆる賢者タイムってやつだ。賢者タイム？賢？察しがいいな、メガネのお姉ちゃん。あのキャノンはアレックスのパトスそのものと言っていいから。本気で撃ってしまえば多幸感、満足感に包まれた後、何もない空白のあの時間がやってくるんだ。おう、上主であるアレックスもこのざんま。残ったエネルギーも全て使い切ってしまったから、今この城は全くもって動かすことはできない。おこのままここに留まっていては村にも被害が出てしまう危険もある。早急にここを離れ、できれば身を隠してしまいたいのだが。それで先ほど言っていたメンテというのはどうやるんだ？無論協力させてもらうぞ。私もお手伝いします。おお、いい心がけだ。おアレックス。ん？俺か？俺はどうすればいいんだ？このお姫様のおっぱいをもみもみする。お胸を揉めばいいのか？なんだそんなこと。ん？は？え？そんなことだ。おさっさとおっぱいをもみもみする。おじゃないと城は動かせない。お貴様、今冗談を言う余裕もあるのだろうが、今を。うん、嘘じゃないよ。この城はアレックスのリビドー、つまりドキドキ感やムラムラ感がエネルギーになるんだ。おそもそも城が起動できたのもお姫様の脱がないって話から、こいつがドキドキしたからなんだ。お君は小学生か。すみません。脱ぐ脱がないの話でドキドキするんだから、揉む必要はないのでは？城はあくまで休眠状態で、目覚めるきっかけがほんのちょっとあればそれでよかったんだ。お本格的に稼働させるエネルギーとして貯蓄するには、より具体的な行為が必要になる。おメンテには協力するって言った。おおいらはちゃんと確認した。お二人とも了承した。お確かに言ってたわ。私は言ってないけど。そうは言ってもだな。本当に嘘は言っていないんだろうな。もし嘘だったら、その場で切り捨ててもらっても構わんを。仕方ない。アレックス君、私のを揉むといい。いや、お姫様の方がいいよ。なぜだ。お姫様はすでにランジェリングしたんだ。おアレックスを通して城の力を受信したんだ。おなるほど、お姫様との行為の方がよりリビドーのエネルギー変換も効率がいいってわけね。その通りだ。おメガネのお姉ちゃんすごいよ。そうすることにより、よりお姫様に渡る力も強大になっていくんだ。おダメだ。姫様にそんなことさせられるか。わかりました。姫様、必要なことなのでしょ。
し、戦うと決めました。これもまたただ戦いなのですし。ねえオットンちゃん、揉んだ後はどうなるの？揉まれた側のエネルギーが取られるとか、そういう副作用的なのあんの？それはないよ。あくまでアレックスのリビドーが変換されるだけだよ。他に特にないよ。ああ、この城の中でのみエネルギー変換が行われるを。外でですって姫様。彼と乳くり合うときは城の外でならエネルギー残量も変化しないのでバレません。そんなこと誰が確認しろと言った。じゃ早速始めるを。頑張るのよアイリス。これもお父様、お母様、みんなを助けるため。オッケー。おっ、Gott。 Jetzt wird's heftig. ja, ich muss jetzt mal kurz die Steuerung erstmal checken. Hoch, runter, kreisen, wenn wir es mal hinkriegen.Aha. Okay. Oh Gott. Okay. Ups. Okay, hallo.Das war's schon. Verdammt. Alex-kun, ich bin nicht mehr so gut. Ich bin nicht mehr so gut. Ja, ja. Ja, so ist es ein Problem.アレックス？あら、あれは…ミコト？知り合いか？ああ、隣の家に住んでるミコトです。あれだけ…ヤジウマもいっぱい起きてきちゃってるしね。今後のことを考えるにしても、さっさと移動した方がいいね、これは。ちょっとだけ城降りて話してきます。無理だお。ってあれ、城から出られないと。何か透明な壁があるような。壁ですか？私出入りできましたけど。うん、壁があるようにはって実際ないね。アレックス？一体どうしたというの？このお城は何？この人たちは？それはすっごく長くなるけど聞く？それにしても本当にすまない。必ずこの礼はさせてもらう。その辺は期待しちゃっていいよ。いや、まあ別にいいですよ、これくらい。あの、失礼ですが、ご家族は？ああ、俺一人なんです。両親は事故で3年前に死にました。あ、すみません。いえ、いいですよ。はい、コーヒー。ありがとうございます。夜が明けたら早々に出ていく。本当に感謝する。
なんてことだ。彼は巻き込みたくなかったが。姫様、追っ手が来たようです。起きてください。こんなところまで。しつこいよね。このままここにいてはアレックスさんに迷惑がかかってしまいます。すぐに出ましょう。そうしたいのは山々ですが、すでにこの家は囲まれているようです。確かこの家、裏に発掘中の遺跡があったよね。とりあえずそこに行こう。遮蔽物があれば戦いやすいか。よし、そうだな。遺跡？そんなものが。先週発見されて、私にも調査の話来てたんだけど、こんなことになっちゃったからね。おお、なんだ？まずい、彼の方に行ったか。うん、行くな。はあ？大丈夫か？はい。って、何なんですかこれ。申し訳ありません。私を追ってきてしまったようです。本当に申し訳ありません。姫様、今はそれより脱出。シャロン、ちょっと踏ん張って。任せろ。君も一緒に来て。あ、え、あ、ああ。隠れるのにいいのはこっちかな。いいのか、発掘作業中なのに。今はつべこべ言ってる暇はないのさ。あちらからまとめてモンスターが。やば。姫様、ここは私が食い止めます。あの横穴に避難していてください。リドル、オッケー。さ、姫様。でも、あの数、シャロン一人では。私たちがここにいる方が足手まといで迷惑だって。アレックス君も早く。ああ。その顔、まさか女の子一人残して逃げるなんて、俺も戦うぜとか思ってたりしない？え、ああ、そうだよ。たった一人じゃ。シャロンはあれでも姫様の護衛を任されたエリート中のエリート。君がな、さっきも言ったけど、むしろ足手まとい。それは、さっきから姫様って。そう、姫様。ここにおわすはアイリス・ライン・ガレスティア王女殿下なり。私とシャロンはその警護兼お世話係兼あ、でも私は頭脳担当、シャロンが筋肉担当ね。黙っていて申し訳ありません。そのお姫様がなんでこんなところに。じゃあこれって敵は姫様の命を狙いに来たってこと？はい。7日前クーデターを起こしたベリオス将軍の差し金です。クーデター？まだこの村までは情報は来てないみたいだね。1週間前、テイトが謎のモンスターに襲われてね。それを主導しているのが帝国の将軍ベリオスで、私たち3人は命からがら逃げ延びたつもりだったんだけど、ちょっと君のところに来たのは本当に休ませてほしかっただけだったんだ。でも本当に本当に申し訳ありません。
どうするか。さっき見た数だとシャロンだけで耐えきれるかは微妙だな。ちょっと大げさすぎるでしょこれ。それだけ姫様を捕らえたいってことか。ああテステス、本日は晴天なり、本日は晴天なり。なんだあのちょびひげか。ああ聞こえていますかアイリス殿下。私です、ジレであります。ベリオス将軍の命でお迎えに上がった次第であります。おとなしく出てきてご同行いただければ手荒な真似はいたしません。お約束します。ですがそうでない場合、先ほどの大砲を使います。ここだけじゃないですよ、この村も焼け野原にする勢いで、そらもう大変なことになっちゃいますよ。いいんですか、よくないですよね。アイリス殿下、聞いていますか。村も人質に取るとは下賤なやつめ。シャロン、ご心配をおかけしました。なんとか生きております。ですが5分だけ猶予をあげます。その間に出てきてください。はい、じゃあカウントスタート。この村の人たちまで巻き込むわけにはいきません。投降します。それはダメです。でも、おいリドル、どうする。こういう時のためのお前だろう。うっさいな、今考えてんだから静かにしてって。やってもシャロンはもうボロボロだし反撃は無理。こうなったら私が姫様に変装して投降を。それも何分持つか。いや、姫様が無事ならそれでいいかな。とりあえず彼は無関係だ。彼だけでも出させてもらって村の人たちの避難誘導に。そんな話があのちょびひげに通じると思う？それは。いや、この場で俺だけ逃げるなんてダメですよ。しかし、そうだ、この遺跡、この行き止まりでも秘密の通路とかそんなのが見つかったりしないかな。そんな都合よく行くわけないっしょ。そうだけども諦めらんないでしょこの状況。あと3分。よし、姫様脱いで、私が。あ、いってって。大丈夫か。ああはい、うん、しょ、ん、どうした、起き上がれないか。あれ、いや、うん、しょ、どうした。あ、姫様早く脱いじゃってください。アレックス君、いや、なんか起き上がれないんです。がっちり腰をつかまれているような。背後から見たところ何もないようだが。おかしいな、いや腰じゃない、股間、股間が床から剥がれない。はで、姫様早く脱いで、アレックス君のことはこの際無視して。は、はい。お、keine Ahnung, was passiert ist. Ich habe immer noch einen weißen Bildschirm. Das Spiel hat sich aufgehangen. Ich hoffe es nicht. Hallo?
Ah, nothing. 力が欲しいか、少年。は？力だ。力が欲しいかと聞いている少年よ。いやもう少年っていう年でもないし、それよりここどこ？で、あ、立ててる。股間外れたのか。おい、無視すんなお。力が欲しいかって聞いてんだお。さっさと、はいか、いいえで答えるお。いや、いきなりそんなこと聞かれても。ああ、もう、ここは精神世界。いわば夢みたいなもんだお。で、お前は股間をくぼみに合わせ、ムラムラしたお。え？いや、そんな、くぼみ、股間がなんだって？ああ、鬱陶しい男だお。今さっき、姫様が脱ぐとかで期待してムラムラしたんだお。もうそういうことにしておくお。で、今は力が欲しいかに答えるお。早急に即決するお。力って言われても、何のことだ。わけわかんねえよ。今お前ら困ってんだお。この状況を打開する力をやるから俺と契約しろっていう話だお。あ、そうだ、それだ。確かに困ってる。で、お前と契約すればなんとかできるっていうのか。できるお。本当に？本当だお。ただし、乗った、契約する。だから早く力をくれ。もう5分経っちゃったかもしれないんだ。え、いいの？そんなはしゃり。使用上の注意はよく聞いて。いいから早く。このままじゃ死人が出る。わかったお。契約成立だお。ああ、なんか夢を見ていたような。大丈夫か？さあ、手を貸そう。捕まるといい。ああ、すみません。よいしょっと。あ？え？お、おい、アレックス君、それ、なんだ？なんじゃこりゃ。え、地震？まずいぞ、崩れないだろうな、ここ。いや、違う、これは5分経っちゃいましたね。動きなしと。もう、とりあえず威嚇で何もないところに一発撃ち込んでくださいな。それでビビって出てくるといいのですがね。なんじゃこりゃ。見たところ城のようだが、遺跡なのか、これは。ああ、地中に埋まった遺跡がそっくりそのまま勝手に出てきたってとこだね。見てください、大砲がついてます。おお、ほんとだ。太くて硬そう。そしてすごく大きいです。お前やめろよ、そういう言い方。あ、うまく起動できたようだお。お前素質あるお。お前は何？モンスターが乗り込んだ？ちょ、待つお。俺は味方だお。そうなんですか？
まあそうかな。この城の力をくれたやつです。おっとんと申す。お見知りおきようだお。いやーお三方とも麗しゅうていいですな。ありがとうございます。ってお前、これなんだこの四角いの。それはこの城を操ることができる制御装置だお。城、やっぱり城なのか。で、その制御装置を持ったものが、ここ。ここに座って、このブロックにその装置をはめ込むんだお。え？ここに座って、こう？なんだこれ。すごい。どういう原理？感心してる場合か。って、なんだあれ。外の様子なのか。そうだお。あれはモニター。アレックスの意思で城から見える範囲を映し出せるんだお。これでここから外も見えるんだお。すごいな。本当に。さらにアレックス、装置を差し込んだまま前に歩こうと念じるんだお。え、座ってたら歩けないぞ。いいから念じるお。こうかな。なんだ。もしかしてこの城移動した。そんなバカな。その通りだお。なに？このようにその玉座に座って装置を差し込めば、アレックスは城を自由に動かせるんだお。はあ。すごいですね。本当。なんですかあれは。もしや遺跡が浮上したということでしょうか。見ればわかりますよ、そのくらい。撃ちなさい。は？あれを撃てって言ってんの。どう見ても敵側の新兵器じゃないですか。はあ、撃ち方用意。まさかこのクーデターを見越してこんなところにあれを配備してたというんですか。でうわ、やつら撃ってきたぞ。大丈夫だよ。この城はそんなもんじゃびくともしないよ。アレックス、当たったところをモニターに映してみるお。また念じればいいんだな。よし。うわ、本当になんともない。すごいな。目標健在。ダメージは認められません。何なんですかあれは。硬いのは分かったが、攻撃は、反撃はできないのか。もちろんできるお。それは一体。おう、それは惜しくそそり立つキャノン砲だお。よし、分かった。はあ。で、どうやって撃つんだ。移動や見るとかなら自分と同じ感覚だからわかる。
けどキャノンなんて持ってないからわかんないぞ。いや、あるぞ。ん？その股間の一物は何のためについてるぞ。まさに熱くほとばしるパトスを放つためではないのかを。まさか。そのまさかだを。さあ、ムラムラして解き放つを。ムラムラって言ったってさ、この状況で無理だろ。さっきから何を話してるんでしょう。さあ、私にもさっぱり。ほとばしるパトをリド。いや、あんたたちはまだ知らなくていいわ。ん？はあ、ダメだ、撃てない。さすがにいきなりイメージトレーニングショットは無理だわね。っておい、またモンスターがこっちに向かってくるぞ。仕方ない、モンムスもいるし、プラン B で行くぞ。どっちで。は？え？こんな時に何を。いいから、この窮地を脱するすごいことが起きるんだお。シュッと。はい、これでいい。お前はちょっとは羞恥心を持て。いや、でもほら、緊急事態じゃない。それに何が起こるか非常に興味あるし。物分かりが良くて助かるもん。では、レッツテスティング。はぁ。おい、お前、今こんなことやってる場合じゃ。このかぐわしき芳醇な香り、なかなかのもんですな。なに。そしてこのぬくもり、先ほどまで走ったことによるほてった体によるもの。はあ、ジャスティス。なんだ。さあお姫様、そのパンツを履いて戦うを。はい。何を言うか、貴様。姫様にそんなことさせられるわけないだろう。じゃあここで全滅だお。それでもいいお。パンツかぶってどうにかなるものか。これは。ほほん、やはり俺の見立ては正しかったお。おひ、姫様、そんな汚いものを捨てください。お手が汚れてしまいます。失礼な。シャロン、わかるんです。この下着でどうなるのか、何をすべきなのか。姫様。ああ、姫様がおかしくなってしまった。私、このパンツ履きます。ミドル、お借りしますね。オーザー、使っておくんのもし。え、お姫様もここで履き替えるの。むひょー、これぞこのシステムの醍醐。逃げろ。無礼者、許されると思うか。吐きました。やっぱり他の人のパンツだと違和感ありますね。恥ずかしい。なんだかこっちも照れますな。おい、何も起こらないじゃないか。まあまあ、今からだお。アレックスよ、姫様に対して強くなれって念じるを。
え、念じ？念じる王。今この城を使っているのはお前だ王。城の力をさっきのパンツに送るよう念じるんだ王。あ、わかった。強くなれ、強くなれ。今だ、叫ぶを。ランチリングと。え、あ、はい。ランチリング。声が小さい。あ、はい。あの、ランチリング。あ、変身した。変身ヒロイン来た。どうよ。ああ、で、ああ、今死ぬか。見た目はあれだけれども強さは保証するお。今お姫様は常人では計り知れないほどのパワーを持ってるんだお。それはなんとなく感じますけど。そうなんですか、姫様。はい、それは間違いないと思います。力は感じます、感じますけど、これは…あれ、見ちゃダメです、わかりました。ならば、私が戦います。姫様、その下着を脱いでこちらへ。それは無理だお。なぜだ、私は姫様を守る騎士だぞ。戦うのは私の役目だ。お前、戦い続けてもう体力が残ってないよ。それで…なら、リドルでいいじゃないか。そもそも彼女のパンツなんだ。衛生面でも。おお、私も変身してみたいぞ。それも無理だお。メガネのお姉ちゃんの力はもうパンツに宿っているんだお。力を提供した側はそれを刺激することはできないんだお。ちぇ、そんなシャロン、リドル、ありがとう。でも、いいの。姫様。シャロン、いつも私のために怪我をさせてごめんなさい。リドルもいつも私を正しい方向へ導いてくれてありがとう。私はずっと守ってもらってばかり。今度、守ってもらうだけではダメなのです。自分のことですから。ですから、やります。私が戦います。姫様。よっしゃ、決まりだお。細かい戦い方は状況に応じてレクチャーしていくお。はい、よろしくお願いします。じゃあ行ってきます。はあ、すごい。いけるかもしれない、この力なら。確かにすごい。もう恥ずかしがってない。アイリス・ライン・ガレスティア、行きます。一晩かくまってと言われ、素直にかくまったら襲われて、遺跡に隠れていたらこのお城が出てきたと。ああ。アレックスさんを巻き込んでしまい申し訳ありませんでした。私たちも
私に謝る必要はないけれど、いいえ、むしろ女性を止めるのなら私の家へ案内すればよかったでしょ、アレックス。え？それとも3人手ごめにしてハーレムゲットだぜとでもしたかったのかしら。ゲスね。いやいやいや、そんなことしないよ。結構遅かったし迷惑だろうって思って。君の彼氏を巻き込んでしまってすまない。我々もあまり多くの人とは接触したくなくてだな。そうですか。ですが私の家も一人ですから、次はそうしてくださいな。ああいや、次なんてないでしょ。それに彼氏じゃありませんよ。とりあえず今後のことを話したいが、一旦この村を離れよう。あれ、そうですね。じゃあ巫女はここで降りて。いえ、私もご一緒するわ。この子の保護者として責任もありますし。保護者？自称ですよ。私の方がお姉さんなのだから面倒を見るのは当然です。しかし我々に関わっては後々面倒なことに。構いません。とりあえず移動しちゃおうよ。あ、はい。じゃあまたあの玉座の間に。本当にアレックスの意思で動かせるのですね。見るまでは信じられないよね。いえ、アレックスのことは信じているわ。今のは感心しただけで。それにしても何？美女が3人アレックスの周りにいて、しかもお泊まり。未遂とはいえこれは許すわけにはいかないわ。そうよ、決して許せないわ。いえ、でもこの騎士風のシャロンさんでしたっけ、アレックスが私の彼氏、彼氏って言った。つまりそれは恋人ということであるからにしてけ。ああ、どうしよう、すごくいい人だわこの人。この人は親切にしてあげなきゃ。でも要注意はお姫様ね、すれてなくおっとりとした感じに男性は弱いって、先々月の月刊ガンマンの恋愛特集にも書いてあったし、これは目を離すわけにはいかないわ。油断したらあっという間に超逆たまなんてミラクル大惨事も起こり得るわけで、このまま放っておくわけにはいかないわ。断じて。でもどうすればいいのかしら。それってそんなの決まっ、ミコトちゃんも飴舐める？いえ、いいです、ありがとうございます。さて、今後のことを話し合いたいのだが。ちょい待ち、その前にいろいろはっきりとさせておこう。オットンちゃんに聞きたいことが山ほどあるんよ。やっぱりか。おお、そりゃそうでしょう。まず君は何者なのかな。俺はわからないんだ。おこの城がアレックスによって目覚めた時、俺も同時に目が覚めたんだ。おはい、記憶がない。そっか、記憶喪失か。じゃあ次。ちょっと待て、そんなに簡単に信じていいのか。いろいろおかしいだろう、その形状からして。しっけーな。俺こそ大しくそそり立つ、まさに男性の象徴のような太くてたくましい体型だ。おそこに太い、いりますか。確かに怪しいんだけどさ、この子ここまで嘘も言ってないし、もし隠してることがあるなら聞いても言わないっしょ。それもそうかもしれないが。じゃあ拷問でもする。いや、それも。オット
ンさんの方は目をキラキラさせてますね。まるで自分にとってはむしろご褒美といった感じかしら。お、俺は嘘を言ってるかもしれないよ。何か秘密を持ってるかもしれないよ。拷問しなくていいのかを。いらん。拷問もなしだ。はい、次。がっかりだわ。次の質問。この城は一体何？兵器なの？リビドーがエネルギーって現代科学では到底不可能な無茶な話。遺跡として埋まってたことからも、これは古代文明の遺産ってとこなのかな。これは王国歴1919年に作られた軌道。レスティアルム王国歴、今の帝国歴の2つ前に使われていた暦だね。となるとだいたい5200年前かな。5200年。それでよく風化せずに残ってたな。残ってるものなら他にも発掘されていただろうしな。うちのルズラット村に残っていたこれは奇跡的に保存状態が良かったということなのかしらね。いや、5000年でこの質量の保存は無理よね。じゃあ次、アレックス君の状態。え、俺ですか？そう、さっきの壁のこと、城が操作できること、あとその股間についた装置のこと。あ、そう、これずっと気になっていたのだけれど、一体何なの？ベルトとかも見えないし、そもそもどうやってくっついているの？これはこの城を使うための制御装置だお。これをつけたアレックスはこの城の城主となったんだお。くっついてる仕組みはわからないんだお。まあそういうもんなんだお。ちなみに股間にくっついているのはよりリビドーを効率よく集めるためなんだお。またアバウトな。城主。この城を移動させたり攻撃ができたり、まさにアレックスの思いのままなんだお。じゃあ城から出られないのは何なんだ？思いのままの割に出入りはダメなのか？その装置の有効範囲リミットだお。圏外ってことか。それなら操作できなくなるってだけでいいんじゃ。盗難防止でもあるんだお。いやいやいや、そりゃ兵器なんだろうし盗まれたら困るだろうけどさ、ここから取れないんだぞ、盗むやつなんて。アレックスが敵にさらわれたり人質に取られる可能性があるんだお。それは。そして重要なのが、アレックスが圏外に出たら死ぬんだお。その帽子だお。そうか。死ぬって。今のアレックスは、そのエネルギーは城との相互関係にあるんだお。普通の人間みたいに食事での補給はできないんだお。だから城の外に出ちゃったら、城からのエネルギー供給が途絶えて活動できなくなるんだお。どうして？不眠不休で戦うことができるようにと、排泄しないでいいようにだお。そりゃできないけど。だからアレックスのリビドーが城にエネルギーとして蓄えられ、その中から生命維持に必要な分が分け与えられるんだお。まさにノーエロノーライフなんでじ。ふざけないで。なんなのそれ、冗談じゃないわ。死ぬとか困るわよ。
だからそうならないように城から出られないようリミットをかけてるんだぜ。だからそれで死ぬことはないんだぜ。大体なんでこれからも戦うかのような話になってるのよ。お姫様のピンチは切り抜けたんでしょ。ならもういいじゃない。おい落ち着け巫女。だってそうだな。じゃあアレックス君から私が城主だったかに交代しよう。それならば問題あるまい。このお城は男性用なんだぜ。女性からもリビドーは取れるけど制御装置が対応してないんだお。そうなのか。とにかくこの装置外してちょうだい。いいわね。それができないんだお。できない。何言ってるのよ。あなたの心情とかどうでもいいわ。外しなさい。そういう意味のできないじゃなくて方法がわからないんだお。わからない。わからないってそんなこと言っても記憶がないんだお。それにこうしなきゃお姫様以外みんなあの場で死んでいたんだお。仕方がなかったんだお。嘘だろう。どうしてアレックスなのよ。どうしてアレックスなのかと聞いているのよ。これうちの裏にあった遺跡に埋まっていたのでしょ。かっくらじなら、いろいろ調査の人たちが来てたでしょ。男の人いっぱい。なんでそっちに行かずにアレックスなのよ。おい巫女をよせ。いいから答えなさい。それはこの装置にリビドーを流して起動させたのがアレックスだからだじ。装置に股間をこすりつけるかなんかしたんだじ。そうなのアレックス。こすりつけるって何。こすりつけるって何。いいえ、たとえそれがマイナーな趣味思考でもそれを受け入れてこそと言うべき。こすりつけたんじゃない。ただ転んだだけだ。そうなの。うん、心なしか残念そうに見えるが気のせいか。じゃあ下着は。私の下着が姫様に力を与えたあれは何。あれは城に下着をイニシャライズ、つまり登録したんだお。それで城のエネルギーを下着に送り込めるんだお。ただしこれはモンムスが長く着用していたものに限るお。普通の人間では魔力がないから下着を城に登録できないんだお。モンムスの下着がって、そこはオットンちゃんが担当するんだね。アレックスの時もそうだったけど、城に対して使用許可というかアクセスするための登録はオイラを通すらしいんだじ。ああ、それとモンモスであっても自分の下着で自分を強化はできないんだお。力の発信元と受信先が同じでは意味がないんだお。じゃあ私が自分でパワーを発揮することはできないのか。これでは姫様を矢面に立たせたまま私は何のお役にも。シャロン、いいんです。私も覚悟を決めましたから。そしてアレックス、お前はそのモンムスの下着を城に捧げ続けなくてはならないよ。下着。そうだお。
それがここの城主となったお前の義務だ。王下着を捧げることで城のエネルギーがチャージされるんだ。王なあ城から出られないのにそんなことできるか。できるもできないもないよ。そういう契約なんだ。王そんな話は聞いていない。聞かなかったのはお前だ。王俺は説明しようとしたんだ。王そうだそれだ。確かに困ってる。でお前と契約すればなんとかできるっていうのか。できる。王本当に。本当だ。王ただし乗った。契約する。だから早く力をくれ。もう5分経っちゃったかもしれないんだ。え、いいの？そんなはしゃり。使用上の注意はよく聞いて。いいから早く。このままじゃ死人が出る。いい、わかった。王契約成立だ。王ああ確かにそうだった。集めないとどうなるの？下着も集めずリビドーもたまらなければ城のエネルギーがなくなってアレックスの生命維持が作動しなくなって死ぬ。城から出るとかよりよっぽど重大じゃないか。まあ極論だけどもアレックスが常にムラムラ発情状態にあればリビドーがたまるから下着はいらないんだ。おそんなの無理だ。だおだから下着を集めるしかないんだ。おなんなのよそれ。じゃあ明日にでもどこかの店で大量に下着を買ってきてあげるわ。それでいいでしょ。未使用品は意味ないよ。何？だって魔力も何もあったもんじゃないよ。未使用下着はただの布。それはそうかもだけどさ。脱ぎたてほやほや。まだぬくもりもあるくらいがベストだよ。ちなみに使用済みでも選択すると一気に魔力が落ちちゃうんだじ。お前それどんだけハードル高いと思ってんの。でも集めればそれだけ城は強力になるんだ。お大砲も威力が上がる。おうおう、それは渡りに船で。アレックス君そうだ。はい、何でしょう。帝都の王城にはさ、禁書と呼ばれる文献がたくさん保管されてるの。私も読んだことないような昔の禁断の本がいっぱい。はあ。昔の禁断の本ってことはこの城のことも載ってるかもしれない。え、まさか。でもほら、私たち3人はクーデターを起こされて今帝都には近づけない。そこで私たちに力を貸してくれないか。帝都を取り戻すため君の力が欲しい。ちょっと待ってください。これ以上彼を巻き込むわけには。姫様、これ以外に方法はないんです。我々3人だけでは先ほどの危機も切り抜けられたかどうか。この城を使ってクーデターを起こした人たちと戦えってことですか。そう、その通り。どうかな、君にとっても悪い話じゃないと思うんだけど。戦うと言ってもほとんどが先ほど見ただろう、あの妙なモンスターどもだ。実際人間と殺し合いをすることはないだろう。いや、あったとしてもそれをやるのは私の役目だ。
いいも悪いも選択肢ないですし。わかりました、やります。アレックス、いいんだ、このままじゃ城から解放される手段なんてわからないし、それなら可能性ある方を選ぶよ。ありがとう、感謝する。城を取り戻した暁にはこの命に代えても禁書の閲覧の許可を得よう、約束する。私も全力で研究するからさ。アレックスさん、申し訳ありません。仕方ないわね、私も同行しましょう。え、お前まで来なくてもいいんだぞ、戦いになるんだ、危険なんだぞ。いいえ、行くわ。戦うことはできないけれど、身の回りの世話とかサポートは必要でしょう。そりゃそうだけど。このままではアレックスと離れ離れになってしまうわ。それは私にとってありえない。それに他の子の下着を集める、そんな行くが欲しいこと。これはずっと監視じゃなくて私が管理してなくてはいけないわ。ここで降りるという選択肢などあってたまるものですか。俺は大歓迎だよ、美女が増えるのはいいことだち。私たちは助かるが、本当にいいのか、ミコト君。いやー、ミコトちゃんはそりゃ来るっしょ。ええ、構いません。では皆さん、よろしくお願いします。そうか。では今後のことだが、目標は帝都、王城の奪還、すなわちこれは謀反軍との戦いの勝利だ。だがこの城の威力は絶大だ。不本意だが姫様の戦闘力にあの大砲、これらをもって奪われた砦を攻略奪還し、敵戦力を削っていく。まず明日ここより東にある口なし砦に挑む。それでいかがでしょう姫様。はい。では今日は休むとしよう。オットン、居住区に案内してくれ。オッケーだお、こっちだお。さて、口なし砦ではここから東の方角だ。出発。はい。Boah, Leute, das ist so anstrengend. Damit hätte ich jetzt überhaupt nicht gerechnet, dass es so viel Text gibt. Das ist echt nicht mehr normal. Ich kriege meine Sprache nicht mehr richtig raus. Wir sind an dem Punkt jetzt angelangt, wo wir endlich mal ein bisschen frei gehen dürfen im Spiel und alles andere machen können. Wir haben es endlich geschafft, den Bereich ja anzustreben für offene Welt und so weiter und so fort. Deswegen würde ich sagen, wir machen hier erstmal einen extremen Cut und wir sehen uns natürlich in der nächsten Folge wieder, wenn es hier weitergeht. Ich hoffe, dass es die nächsten Folgen nicht mehr so viel Text gibt, weil dann wäre es ein bisschen heftig. Ich bedanke mich erstmal vielmals für die Leute, die es bis jetzt durchgehalten haben, mir durchzuschauen. Also ich habe jetzt wirklich die Nase voll erstmal. Ich brauche erstmal eine Pause und somit hören wir uns beim nächsten Mal wieder. Wir haben jetzt schon über eine Stunde und 20 Minuten gezockt und einmal einen Kampf gehabt, einmal ein Anfassen gehabt und das danach und dann danach über 30 bis 40 Minuten nur Gequatsche. Bis dahin hat man eigentlich alles vergessen schon wieder, aber ich werde mich in der nächsten Folge mal ein bisschen reinfuchsen und ich hoffe, ihr seid dann auch wieder noch dabei.
Ich bedanke mich erstmal für die Geduld und Zuschauen und ja, ich verabschiede mich hier einfach erstmal hiermit. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Wiederschauen, reingehauen und nicht zu vergessen, liken, kommentieren, abonnieren. Euer Feedback ist wichtig, denn Support ist kein Mod, denn bei der nächsten Folge geht's weiter mit heißen Mädels, knappe Sachen. Alles andere wird's Let's Player nicht machen. Mein Name ist Chris Nation 2000. Wiederschauen und reingehauen. Ciao.